はい、皆さんこんにちは、ブラワーディーソシンです。今月の How to do 動画はですね、こちらの竹を器にしたアレンジメントを制作していきたいと思います。昨年の1月号ではですね、この竹を縦に使ったアレンジメントを制作していきましたが、今年はですね、これを横に使ったアレンジメントを制作していきます。またですね、この竹を加工する部分から皆様にご紹介したいと思いますので、ぜひね、そのあたりからしっかりと覚えておいてください。では早速行ってみましょう。どうぞ。はい、今回のこうアレンジはですね、まあ大体2ポイントぐらいでお花を飾るところを考えてますので、2箇所穴を開けます。まあこれも自分の好きなところに穴を開けていいんですが、今回はまあこの辺りとこの辺りに穴を開けてみましょう。こう穴を開けたいところにこのノコでね、切り込みを入れます。ここに切り込みが入っているの分かりますかね。こういうふうに切り込みを入れます。そしたらここの開けたい幅ですね、幅を決めて、あんまり大きく開けるとかっこ悪くなってしまうんで、ちょっと 狭く竹は開けていった方がいいと思います。この竹自体が装飾になりますからね。ちょっとこの辺にもう一個あの切り込みを入れてみます。はい、ここに切り込みを入れました。この時大事なのがですね、ここの接点ですね、ここが同じぐらいであることですね。あんまりこっちばっか長くてこっちばっか短いとか、こっちばっか長くて逆にこっちばっか短いとかすると、良い穴が開かないので、そこだけ気をつけましょう。では穴を開けていきます。はい、では次穴を開けていきます。次使うのはこのマイナスドライバーとこのトンカチですね。見えますか。そしたらここのさっき切り込みを入れた一番端のところですね、ここにマイナスドライバーを横に当てて、でここでトンカチで打ちます。今こういう状態ですね、こういう状態です。そしたらここでこれを弾くと、このように扉が、器の扉ができますね。でここの部分はナイフとかでしっかりとバリを取っておきましょう。では反対側も同じように穴を開けていきます。はい、このように出来上がりました。2箇所ね、このように2箇所穴が開いてます。ではこちらの器を使ってアレンジメントを制作していきます。はい、ではこちらにアレンジメントをしていきましょう。でまずですね、先ほど言ったようにこの竹のチップですね、これでこの両脇を留めます。留めるというか、まあ置いていくだけですけどね。でこのように両脇に置きます。そうするともうこの竹は安定してますね。それでこの開口部が真上に来るように設置しますね。でそしたらここにフォームをセットします。まあ、フォームのセットの仕方はこのようにちょっと大きめにセットして、でこの飛び出た部分ですね、この飛び出た部分をこうカットする。
こういう感じがいいと思います。でこちらも同様です。飛び出た部分をカットする、こういう感じです。